どうも、弁天クルーのタイガです。今日は横浜のベイサイド、違う。横浜ベイサイドのアウトレットパーク行ってきます。ナイキとニューバランスはもちろんなんですけど、アディダスとアシックスとプーマがあるらしいんで、ちょっとそこが気になるところです。レッツゴー。They said, don't fall, don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Going to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall fast to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found, and you can't start again until you break down. Break down. Until you break down. They said, be meek. Look beneath the bed before you go to sleep. Keep on. どうもどうも、弁天クルーのタイガでございます。今回もですね、ワイプで、失礼いたします。実況解説、編集も私でございます。何卒よろしくお願いいたします。やってきました。初めて来ました。横浜のベイサイドモールですね。三井のアウトレットパークでございます。東京都内だったら、場所によるとは思うんですけど、だいたい1時間ぐらいかな。で、高速使って来れると思います。めっちゃ広かったですね。この日はなんとか天気も持って、めちゃくちゃ、そうですね、暑かったのは暑かったんですけど、お天気的には良かったかなと思います。で、横にですね、ユニクロパークっていうのかな、ユニクロと自由が合体しためっちゃ大きな店舗がございました。はい、お店の中はもう屋根もついてるんで、雨の日でも全然問題ないかなと思います。めっちゃ広々してます。いわゆる開放感っていうのが満載でしたね。もう晴れたんでちょうど良かったんですけど、雨でも全然問題ないと思います。スチューシーがね、入ってるんですよ。結構珍しいかなと思います。はい、こんな感じですね。広い。広い、ほんと広い。はい。3ブロックあるのかな。で、各ブロックが3階建てなので、何回も言うけどめっちゃ広いです。はい、じゃあナイキさん行ってみましょうかね。LINE で入場整理もしてますし、あと入ったら必ず消毒行うようになってます。ちゃんと店員さんの言うことしっかり聞いて。はい、じゃあ行きましょう。ここからはですね、僕が気になったやつ、ほぼ全てちょっと撮影してるんですけど、紹介していこうと思います。まずこちらはですね、ヤマックス系かなです。これが気になりましたね。720ですね。ラボ箱の引き出しタイプのやつです。これかっこよかったですね。ちょっと高いかな、やっぱり。
ちょっと僕にはまだ手が出せないですね。はい。この辺はですね、僕は特には興味はないんですけど、安くなってますね。だいたい定価が18,000円ぐらいのものだったので、半値ぐらいかなにはなってますね。はい。でね、ここかな。リアクトの270ですね。はい。これも色が良かったな。これはね、南町田のアウトレットにもあったんですけど、これやっぱりいい色でしたね。はい。で、この辺で言えば、どうかな。これもね、3999円とかでね、かなり手が出しやすいですね。この辺も色がいいです。お値段めっちゃお買い得だと思います。で、僕はこれですね。P6000 かな。4000円台で買えちゃうんで、めっちゃいいと思います。で、これが、クッションビーズの分ですね。ジョイライドから始まったのかな。あと、ビスタグラインドとかでも使われてると思います。このソールちょっと一回履いてみたいなと思ってるところです。はい、これも色がいいですね。結構透明素材使われてるやつですね。これがね、僕が好きなターミネーターにちょっと似てるんですけど、これも値段が6000円とかかな。5000円か。これめっちゃいいですね。で、これもいいですね。マックス98かな。この下の方が僕はカラーリング的には好みです。1万切ってるのはこれめっちゃ良かったですね。一番欲しかったのが、また N354 のモデルなんですけど、リアクトタイプのゴアテックスですね。これ色良かったです。定価が確か2万円ぐらいなんで、5000円安いぐらいかなっていうところです。はい、じゃあ箱切りコーナーです。箱切りがね、めっちゃ良かったんですよ。で、これまた N354 なんですけど、ブレザーかな？ブレザータイプだと思います。で、これが SB ですね。SB がめっちゃありました。各サイズ、ほんと SB だらけって言っても過言じゃないですね。これもジャノスキかな？ステファン・ジャノスキのモデルかなと思います。で、これがフォース1ですね。これ良かったですね。赤の部分がサテン地のモデルです。このね、色が良かったですね。ラスト1個、各サイズともにラスト1個だったんですけど、ジョーダン8がありましたね。全部リフレクターのモデルですね。これが僕も欲しかったやつですね。ステファン・ジャノスキさんのモデルのモック2なんですよ。これ良かったです。これも N354 ですね。354基本好きみたいですね、僕。で、これがダックカモのジャノスキかなの SB ですね。はい。と、色これ良かったです。マックス95ですね。これ可愛かったですね。あとショックスですね。はい。と、お隣がですね、ポジットかな。ポジットが17,000円ぐらいだったと思います。これも色良かったですね。店内はですね、もうやっぱめっちゃ広かったです。アパレルは正直そこまでいいのはなかったかなと思います。アパレルより、スニーカーに占める面積がめっちゃ多い店舗でしたね。はい。はい、最後は晴れ渡る空で、おしゃれ演出で終了ということとなっております。いかがだったでしょうか？今回ですね、もうナイキだけに絞って、横浜のベイサイドアウトレットの方行ってまいりました。また次回出す動画に関しては、ナイキさん以外のニューバランスとか、アディダス、リーボック、アシックス、プーマ、さんもですね、言ってるので、そちらのまとめた動画を次回出そうかなと思っております。今回はナイキさんだけということです。ご了承ください。ナイキに関してはですね、僕の中では正直箱切りのコーナーがめっちゃ熱かったです。動画の中でも言ったんですけど、SB が結構大量にあったかなと思います。で、僕箱切りコーナーで撮影したのは、自分のマイサイズの 25.5 から 6.5 までなんですけど、サイズ全部見た感じ、結構それがまんべんなくあったかなっていうような感じです。ただ、ちっちゃいサイズ、ちっちゃめのサイズの方が、僕的には、
これ結構いいモデルだっていうのが多かったかなと思います。結構お客さんも小さいサイズの方がいいモデルが揃ってるっていう会話もされてたので、基本的にはそうなのかなと思います。これはですね、日曜日に行ったんで、人がめちゃくちゃいたんですよね。で、正直オープンと同時に行ったんですけど、入場整理の LINE 通知が来るのがだいたい1時間ぐらい経ってからだったんで、まあ、かなり人がいました。なので、今ね、また感染第2波とも騒がれてるんで、皆様も無理せず、きちんとマスクと、入り口で手の消毒してもらえるんですけど、消毒してお買い物行かれてみてはと思っております。まあ、入ってるショップさんも盛りだくさんで、いろいろ回りたかったんですけど、ちょっと今回は短時間で回ろうと自分の中で決めてたんで、もう本当オープンから2時間ぐらいしかいなかったかなと思います。他にもアパレル系でね、さっきも出てたんですけど、スチューシーとか入ってみたかったんですけど、あまりにも人がいっぱいで、ちょっと今回は退散という形となってます。お車でお越しの際は駐車場結構あるんで、そちら使ってもらったらいいかなと思います。お買い物すると無料の駐車券ももらえますんでね。次回はですね、さっきも言った通りナイキ以外のお店をですね、動画まとめてアップしようと思っておりますので、ぜひともよろしくお願いいたします。また、この動画がいいと思えば、グッドボタンお願いします。あと、チャンネル登録もよろしければお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。See you next time. バイバイ。